おはようございます。俊也です。本日のスーパーセブン名車再生は、グラスウールが全部吹き飛んで爆音になってしまった純正マフラーを直して車に取り付けしていきたいと思います。ということで本日の作業内容は、駅マニはバンテージボロボロになっちゃってるんで、一回バンテージしっかり巻き直してきれいに直していきます。そしてこっち側のマフラー本体は割れて排気漏れを起こしてるんで、溶接で直す。そしてなくなってたグラスウール、これはグラスウールしっかり巻き直して消音をやる。でカバーをつけて車に組み付けるっていうところまでやっていきます。まずは駅マニのバンテージ巻き直し。グラスウールが飛び散るからマスクして手袋してやっていきます。バンド切ってバンテージを剥がしていく。うわーボロボロすごいボロボロ。今までご苦労様でした。よいしょよいしょ。バンテージは水につけて柔らかくしてから巻いていきます。よし、じゃあまずはこれからいきますか。巻きやすそうな一本物から。本当はこう一回ぐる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 紐で長さ測ってから巻いていく方がやりやすいみたいなんですけど、バンテージの長さが中途半端になると嫌だから、途中で切らずにもう一本のロールの状態で巻いていっちゃいます。で最後切って長さ合わせる感じでやっていきます。よいしょ。最初ちょっとだけ遊び作って入り口の方をしっかりと巻いちゃう。でちょっと手間だけど一回結束バンドで仮固定しちゃいます。よし、あとはぐるぐる巻いていくだけです。ちょっときつめに引っ張りながらね、テンションかけて巻いていきます。バンテージをぐるぐるさせずにマフラーぐるぐるすればいいのか。こっちの方が巻きやすいですね。こうやってマフラーを回しながら巻いていきます。この方がすごく巻きやすい。よし、最後は絶対緩まないようにちょっと強めにギュッと強めに貼っときます。この辺かな。これでこうつくと内側で隠れますね。ここがちょうどいい。最初に結束バンドで固定してた入り口側もステンレスのバンドでしっかり留めておきます。結構きれいに巻くことができました。重ねしろは1/2の1で上の方から下に向かって巻いています。そして端っこの部分はこんな風に折り返し作ってステンレスバンドで留めてます。こうしておけばここがほつれてくることもないと思います。そしてバンドの端っこは切りっぱなしだと怪我すると思うんで、折り返して指で触っても怪我しないようにしてあります。そしたらまずこれ1番シリンダーの駅マニ、これをきれいに巻くことができたんで、残り2番3番と4番の駅マニも同じように巻いていきたいと思います。OK、足りるかな。足りるか。まあいいや、やってみよう4番は短いからこれで足りると思うんだけどな。足りないかな。ギリギリ足りるか。足りるか。いけるいけいけいけ。きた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 。ギリギリ長さが足りました。よかった。途中で継ぎ足すとあんまり見た目良くないから、ほつれる原因にもなったりするから。危な。ギリギリで、本当にギリギリでした。これ2番3番は2本で1つのマフラーになってて、ここの間全然空いてなくてバンテージ通せそうにないんで、こんな感じで多分無理だと思うから、これは2本同時で1つで巻いていきます。
端っこは折り返してバンドで留める。完成。ちょっとマフラーのこの今巻いたバンドが汚れちゃったから水で洗っておきます。綺麗に汚れ落ちました。よし。それじゃあ割れてしまっているマフラー、これを直していきたいと思います。現状こんな感じです。一度直しが入ってるんですけど、そこがまた割れて排気ガスが漏れているような感じです。裏側はこんな感じ。材質はステンレスですね。鉄板みたいに簡単というわけにはいかないかもしれないですけど、これを溶接で直していきたいと思います。まずは溶接する箇所、一回ベルトサンダーできれいにしていきます。溶接していきます。カメラに溶接面かぶせちゃいます。やっべ、電圧高すぎて穴開いちゃった。これからこの穴埋めもやりながらやっていきます。どうにか穴埋めれた。よかった。危ない危ない。どうにか穴開いたところ埋めることができました。で、穴開いてたのをどうにかこうちょんちょん埋めてったからね、ちょっと見た目が良くないです。裏側特にね。表側削ってこれからきれいにしていきます。仕上がりはこんな感じです。ちょっとまだこの溶接の穴みたいなのが残ってたりはするんですけど、まあ最初の状態よりかは綺麗になったからこれでよしとします。っていうかね、つけるとここ下側になって見えなくなる場所だから、まあこんなもんでいいでしょう。そして裏側の溶接の感じはこうです。最初に穴開いちゃったの埋めようとしたからね、結構モリモリしちゃったから見た目あんま綺麗じゃないですけど、まあ一応溶け込んでるし、もともと割れてた部分はちゃんと埋めることができたんで大丈夫だと思います。今の僕じゃこれ綺麗に直すほどのスキルを持ち合わせてないです。もうちょっと頑張ります。マフラーの穴が埋まったかどうか、漏れないかどうかはこんな風に内側に水とか灯油とかを入れて裏側を覗き込めば漏れてきてないんで、穴はちゃんと塞がってるみたいです。マフラーテールエンドだけめちゃくちゃ磨き込んでみました。いや、ここを磨いちゃって綺麗になったからこっち焼けてるの気になるなと思って、気になっちゃったら気になりすぎちゃってカメラ回ってないところでずーっとなんか磨き込んでました。でも綺麗になりました。でこっちのね内側になる部分だけね、タイヤの巻き上げで飛び石傷みたいでね、すごいガサガサしてて、こっちはね綺麗にならなかったんですけど、上側に見える部分はめちゃくちゃツルツルになりました。ステーも磨いちゃった。これでテールエンドは OK ですね。割れてるところも溶接して直したし、外側削ってきれいにしたし、いい感じに直ったんではないでしょうか。そしたら次、マフラーの太鼓部分、このチタンのカバーで覆われてたんですけど、ここが割れて穴開いてダメになってたし、この中のグラスウール詰め替えるのにこのカバー外した時にここ切っちゃったからね、ステンレスの筒買ってきました。ちょうどいいサイズの筒。
なんかスポーツマフラーとか砲弾型のマフラー作るとこに使う太鼓みたいですね。それが売ってたからチタンカバーの代わりにこれ使ってマフラー直していきたいと思います。で長さもちょうどマフラーに合うようにカット加工してもらって、買ったんで、こんな感じでね、ただポン付けみたいな感じでいけると思います。リベット打てるように穴開けてやらなきゃいけないんで、それだけやっていきます。さっきのこのテールエンドのここにこうやってカバーがかぶさるんですけど、こうやって穴開いててここにリベットを打つんで、この穴合わせるためにこうやってマスキングテープ貼って、でテープに穴位置をこうやって移して太鼓に貼り付けてこんな感じになります。でこの位置にポンチ打ってドリルで穴開けていきます。よいしょ。お、ぴったりぴったりぴったり。素晴らしい。穴位置がピタッと合います。大丈夫ですね。よし。そう、ちなみにこれ最初ちゃんとはまるかどうかは確認してありました。このぐらいぴったりサイズです。すごくないですか、このぴったり加減。あとは中のグラスウールですね。こっちが触媒メタルキャタライザーがついてて、ここにグラスウールで消音するんで、そのまま巻いちゃうとグラスウールまたすぐボロボロになってダメになっちゃうと思うんで、グラスウールの下に先にねステンレスウールっていうこういうやつ巻いておきます。こっちを先に巻いて、で外側にグラスウール巻いて二重構造でやっていきます。そうすればグラスウールが長持ちするみたいです。どのぐらい巻けばいいかな。1周だとちょっと弱いかな。2周ぐらい巻いときましょうか。これ1回こっち巻いて、ここで折り返してまたこっち側に。そっちの方が耐久性上がるから、そっちの方がいい気がする。そういう感じでいきます。1周目巻いて、ここで U ターン。ぴったりじゃね。ちょうどぴったりな長さだ。素晴らしい。計算されたかのような。そしたらここほどけてこないように先にワイヤーで縛っちゃいます。 OK。 そしてさらにこの上にグラスウールを巻いていきます。ちなみに今回用意したこの材料は全部 Amazon で買いました。グラスウールが 500× の1000、ステンレスウールは何ぼだったかな、忘れちゃった。調べてこの辺テロップ出しときます。自動車用のマフラーとしては出てなかったんですけど、バイク用の材料で使えるっていうやつで今回巻いてきます。なんとも微妙なサイズ感。ちょうどいいサイズになるように切りました。これで巻いてきます。下に引いてるマットも白、グラスウールも白で、なんか何やってるか分かんなくなっちゃいますね。今マフラーにグラスウールを巻いてるところです。量を多めに突っ込みたいからちょっときつめにテンションかけながら巻いてきます。これで一巻き、もう一巻き巻いてみます。入らなかったら後で少し減らせばいいや。なんか入りそうな気はする。多分グラスウールの量が多い方が消音効果は高いと思うし、どうせグラスウール痩せて多分量が減ってくると思うんで、それを見越して少し多めに入れておきます。このぐらいでどう？結構巻いてあるけど、これでワイヤーで縛れば少し細くなるから多分入らないかな。これで筒にバンド縛る場所を2箇所じゃなくて4箇所ぐらい縛ればいいんですよね。よし、完成。マフラーのぐるぐる巻きができました。多分入ると思うんだけど、これで入らなかったらもう少し締め込むかウールの量を減らすかで調整してやりたいと思います。とりあえずマフラー自体はこれで OK。 よし、
多分入ると思うんだけど、いけるかな。お、いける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 。あれ、意外にスムーズに入るな。もうちょっときつめに巻いてもよかったのかな。まあいっか。あ、でもこの辺に来るとやっぱきつくなるな。このぐらいの巻き加減がちょうどよかったかもしれないです。よしよし、入れ入れ入れ、いけいけ、よし、来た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 。そしてここの端っこの部分、若干ね隙間空きそうな感じなんですよ。もともとのマフラーが芯源出てないっていうか、外す時ちょっとこじったりしたから若干隙間空いちゃってるんで、耐熱のガスケット塗っときます。ちょっとダッシュして、バイクのマフラーとかに使ってるガスケットですね、これね。この単面の部分に塗っておきます。薄くね、薄く。次外す時は大変になっちゃうかもしれないけど、ガスが漏れるよりかはマシ。まあ、次外すタイミングが来るのかどうか、それもわからないけど。よいしょ。こんな感じに塗りました。これではめていきます。そしてリベットで固定していきます。こんな感じでリベット止め、これでもう漏れはなくなると思います。そしたら反対側、こっち側もテールエンドつけて蓋していきます。ガスケットを塗って、よいしょよいしょよいしょー、よし完成。綺麗なマフラーになりました。ピカピカ。まあ走ってればきっと焼けてきてすぐ茶色くくすんでくるとは思うんですけど、まるで新品みたいですね。マフラーの合わせ目はこんな感じです。外側の筒と内側の方との隙間が若干広かったです。多分溶接して引っ張られたか歪んだかしたのかな。割とこのテールエンド側は差し込みが緩い感じで、フロント側は割とぴったりした感じでした。こっち叩いて入れないと入らないぐらいでしたね。でもこうやって作ってるとやっぱりなんかバイクのマフラーみたいですね。車のマフラー直してるような感覚はしないな。特にこのリベット止めっていう感じがすごくバイクっぽさを醸し出してる。名車再生スーパーセブン、チャンネル登録よろしくね。駅マニとマフラーが完成したんで、先にボディを磨いてからマフラー取り付けやっていきたいと思います。磨きに使うのはいつも通りブルーマジックでやっていきます。磨き終わりました。白くくすんでたのがなくなりましたね。だいぶ綺麗になりました。床の反射具合を見てもらえるとこんな感じです。で、磨いててね、気になったのがね、カメラで映んないかね、床が汚いからちょっと分かりにくいんですけど、ここね、こうプツプツしてるの分かりますかね。こういっぱいいっぱいこうなってるの、これ飛び石傷です。磨くとここにコンパウンドが入り込んで、この黒っぽい感じになってるんですけど、すんごいあります。全部このフロントタイヤが巻き上げたやつが全部このボディに飛んでくような感じですね。だからこれはもうどうしようもできないかな。やるとしたらペーパー当てて表面ツルツルにして磨き直せばもしかしたら直せるかもしれないんですけど、ちょっとそれはね非現実的なので、今回磨きはここでやめておきます。今この状態で若干ムラムラした感じとかあると思うんですけど、これはボディが組み上がった後に最後仕上げ磨き入れてピカッと仕上げていくんで、とりあえず今マフラーつけれるようにっていう段階で磨きを終わらせました。そしたら駅マニをつけてマフラーをつけていきたいと思います。
それじゃあ組んでいきたいと思います。とりあえず新品のガスケット、これにカッパースプレー、これを塗って組んでいきます。前回ここのヘッドガスケットに使ったやつですね。もともとついてたここのガスケットが若干こう黒くすすけて排気漏れを起こしてたような感じになってたから、排気漏れを起こさないようにおまじないとしてこんな感じで塗って組んでいきます。っていうかね、積極的にこれ使っていかないと、ヘッドガスケット塗ったぐらいじゃね全然減らないから、もうずっと在庫品になっちゃうから、こう使えるとこ使っていこう的な感じです。まあもう本当に排気漏れを起こしてたしね、一応漏れないためにこっちのフランジの当たり面も砥石かけて面出しをして、こっちもねエンジン組んだ時に面出ししてあるんで、多分これでもう漏れてこないと思うんですよ。これでもなお漏れてくるようであれば、もうそれこそこのガスケットの素材がダメっていう感じだと思うんで、やれることは全てやって組んでいくから、ダメだった時の原因がねある程度絞れるかなと思って、念には念をで組んでいきます。駅マニがこんな感じでボディからずーっと出てきて、4本から1本になって後ろのマフラーにつながっていくんですけど、ここの4本のつなげる場所、ここね排気漏れを起こしてまして、ほらこんな風にすすが出てて、排気ガスがねこっちに逆流してるみたいで、ここも耐熱の液体ガスケット塗って組んでいきます。脱脂だけしちゃって液体ガスケットを塗る。きっと部品精度とか取り付ける角度とか車の振動とかいろいろな要素が兼ね合ってきっと漏れてくると思うんですけど、ここ何にもこうガスケットとかシール類とかない、ただ差し込んで止めるだけの部分だったんで、こうやって薄く、ほんと気休め程度でいいんで、そしてマフラー差し込みます。こっちのマフラーにも念のため差し込み口のところにシリコンガスケット塗っておきます。薄く薄く、次外せるように。あんまり分厚くこってり塗るとほんと外す時苦労するから、差し込んで、マフラーの取り付けが終わりました。ピッカピカで新品のマフラーみたい。まあでも走ってれば焼けてね、すぐ茶色くなってきちゃうんですけどね。今だけの新品の輝き。めっちゃ綺麗です。そして遮熱板がついてないむき出しの方がかっこいいっすね。バイクのマフラーみたいな感じで。でも遮熱板つけないわけにはいかないんですよね。助手席の人が乗り降りするとき絶対やけどするから、これをつけないわけにはいかない。でこれをねつけようとね頑張ってみたんですよ。そしたらこのマフラーの直径がでかくなったことによって、これを止めるためのバンド、これの大きさが足りなくなっちゃって、これ遮熱板固定できなくなっちゃいました。だからここのバンドを今注文したんで、バンドが届いたら後日遮熱板を取り付けしていきたいと思います。ただこの遮熱板、ここの端っこの部分がぶつけて傷になってて、ちょっと見た目があまり良くないので、この辺も板金してきれいに直して、後日取り付けをやっていきます。遮熱板の取り付けはサブチャンネルになるかメインチャンネルになるかどっちになるかわからないんで、見逃さないようにメインチャンネル、そしてサブチャンネル、両方ともチャンネル登録よろしくお願いします。ということで今回の動画はマフラーの取り付けの動画でした。マフラーピカピカになって綺麗になりましたね。グラスウールもちゃんとしっかり詰めたから相当音が静かになったと思います。スポーツタイプの音のいい、だけどグラスウールをしっかり詰めたから静かになったこのマフラー、早くエンジンをかけて音を聞いてみたいです。
そして駅間にはバンテージを巻いたんで、だいぶ熱害が軽減されるんじゃないかな。駅間にのすぐ下にはオルタネーターとセルモーターがあるんで、熱害を考えると巻かないわけにはいかなかったんですよね。他の人は遮熱板作ったりとかで対策してる人もいるみたいなんですけど、今回はバンテージで熱害対策としてみました。もしこれで足りないようであれば、今後遮熱板を追加したりとか、いろいろ考えていきたいと思います。ちなみに今回使ったバンテージ、Amazon に売ってたメーカー不明の安物、多分中華製のやつだと思うんですけど、それ使ったんで、どのぐらい耐久性があるかちょっと不安なんですよね。もしかしたらすぐボロボロになってきちゃうかもしれないし、運が良ければ長いこと使えるかもしれないし、ちょっとそこが不安。過去にインプレッサとジムニーで使ったやつと同じだから、まだね、ジムニーほどけてきたりとかはしてないから、まあ2、3年は全然持つと思うんですけど、どれぐらい持つかはわからないです。ということで本日はマフラー修理の動画でした。動画の続きが気になるよという方は、ぜひチャンネル登録よろしくお願いします。最後までご視聴ありがとうございました。また次回もご覧ください。バーイ。